はい、今回はですね、気ままにレビューというシリーズでですね、いきなり始まるんですけども、西アークラソンの山根さんの YouTube チャンネルをちょっとね、チェックしていきたいと思います。まあこういう風な形でもうテーマ決まってますよね。西アークラソンでの暮らしを自由気ままにこう綴ってくださってると思います。まあ本当 YouTube やるのに一番のね、肝心なところって、やってる自分が楽しいかどうかなんですよ。うん、例えばね、人を叩いて再生数を稼ぐっていう方法もありますけども、それが楽しいっていう人もいるかもしれませんけど、随分寂しい話ですよね。敵を作りながら、この人の怒りとか悲しみをお金に変えるみたいなね、悲しみを怒りに変えるんだ、ケンシロウみたいなことはありましたけども、やっぱり私たちは人を励ましたり、それから自分の好きなことをやってね、自分が楽しくなって、見てる人も楽しくなって、それで結果的にファンが増えるみたいなのが一番いい流れだと思います。で、山根さんはね、本当にね、自分が楽しむためにやってるってところ前面に出ていて、最も、なんですかね、自分の人生を楽しんでいる人なんではないかなと思えるぐらいですよね。まあ、その中でも、こうね、動画をちょっとじらっと見てみます。再生数をフォーカスしていくと、まあね、30から50とか、100ちょっといってない動画ばかりですよね。これがいい悪いってのは別にないんですよ。ただ、ここにどんなメッセージを込めていたのかってところがはっきりしてるじゃないですか。で、これがすごいいいことなんですよね。で、こういうふうな自分の人生を語れるようにというかね、こうやって記録に残しているっていうのが何よりもの財産です。結果的にお金が副産物としてできるかどうかっていうところは、第一に考えるところではないんですよね。要するに楽しく続けられるって地盤がなければ、楽しく稼いでいけるっていう風なね、こういう結果にも結びつきませんから。それではですね、再生リストの方ができているかどうか見てみましょう。再生リストドン。はい、再生リストでまとめてくださってますよね。私がね、考えたところ、多分この G-SHOCK 時計関連の再生リストが人気なんではないかなと思いますので、ちょっと行ってみますね。はい、ちょっとずれましたね。こちらの方にずらしていくと、山根さんの時計の動画が出てます。で、再生数が243と出てますけども、じゃあ次のね、再生リストの次の動画どうでしょうか。はい、再生数123。その次はどうでしょうか。はい、再生数が1499。で、次が584と、結構ね、人気の再生回数を出しているのが、この時計なんですよね。で、時計も大きく見やすくって、多分これ G-SHOCK とかってね、好きな人見に来てるんではないかなと思いますし、そしてちゃんとね、タイトルタグが入ってるところがいいんですよね。うん、で、西アークラソンからこのご自身のね、山根さんがお持ちの時計を紹介するってことが多くの人の参考になって、 G-SHOCK ってのは中古でも結構売れますんでね。で、あの懐かしいモデルが欲しいなって人の参考になってくるんではないかなと思うんですよ。そしてここにですね、山根さんの人柄がよく出てるんですよ。345メートルなので、その時はね、ここのリューズを戻して、ね、これ一人、なんですかね、人となりがよく出ている語り癖になってますよね。ちょっと戻りましょうかね。山根さんの動画のどこに戻ろうかな。こちらのトップ画像に行きましょうか。その他、筋トレっていうテーマもあったり、介護っていうテーマね、これも素敵ですよね。介護っていうテーマは本当にこれから、記録としてはまだまだ全然少ないんで、ね、どんな介護をね、記録日記につけてくださってるのが Vlog っていうんですけども、はい。で、ここでね、やっぱり視聴者さんと山根さんとの対話ができるんですよ。山根さんの緩やかな語り口、私みたいに早口じゃないんで、視聴者さんがきちんとね、自分はどうだろうって考える時間をくださってるんですよ。で、全体の動画が5分とか6分みたいにあんまり長くないんで、すごく見やすくなってます。プラス山根さんご自身が介護を理由にこの西アークラソンにお帰りになっていて、で、お父さんとね、お母さんと、とてもね、温かい日々を送ってるんですよね。まあ、その中でもやっぱり余裕ある介護を送ろうと思ったら、やっぱりね、お金もいるよねってことで、やっぱりこうお金のこともちゃんと考えているってところ、複数なんで、こうしてですね、いろいろな切り口で西アークラソンから発信する山根さんのお人柄と、それからね、数々の現実ってものが、まさにこの現代社会を本当にね、見てくださってる部分が多いんではないかなと思うんですよね。で、山根さんね、ご覧のようにいろんなテーマで語ってくださってますけども、まだまだね、山根さんが語るべきテーマっていうのは、
たくさんあると思うんですよ。でそちらの方はまだ動画化されてない部分がありますので、西アークラソンの方へね足を運んでいただいて、その西アークラソンの雄大な自然とともに、この日本っていうのは一体本当に豊かになったんだろうか、本当に私たちは幸せに向かってるんだろうかみたいなことをね、この雄大な自然を感じながら山根さんと語り合ってみるのはいかがでしょうか。私もまたね西アークラソンの方にはお邪魔しようと思っております。その時はよろしくお願いします。本日は山根さんの YouTube チャンネルをちょっとね覗いてみました。はい。勝手な解説でしたけども、山根さんのね、ことね、やっぱり見る人みんな大好きになるんですよね。山根さん、これからもよろしくお願いします。それでは、失礼します。